どうも皆さん、メントスコーラです。本日ね、DeNA の試合がないということで、本日ね、振り返りの動画以外の動画を撮っていこうかなと思います。今日休みということでね、2本立てということで、まず1本目のね、動画となってくるんですけども、1本目のね、この動画の内容はですね、タイトルでも分かるかなというのは思うんですけども、皆さんね、ベイスターズファンの方、優勝諦めてませんよねっていう感じのね、位置確認の動画となっております。まあ、なぜね、この動画をね、撮ろうかなというふうには思ったと言いますと、まあね、今ね、4連敗プラス、もう先発陣がね、ちょっと不甲斐ない感じが続いていて、まあ、もう優勝無理なんちゃうかっていうね、ネガティブな思考になっている、やっぱファンの方多いと思うんですよ。まあ、私もね、ちょっと先発がね、崩れてしまって、ほんとね、大丈夫かなっていうね、思ったりね、動画で言わさせてもらうことも多いんですけども、やはりね、もうファンがね、もう最後まで諦めてはダメかなというのは思っています。まあ今ね、巨人と4ゲーム差ということで、まだまだね、これはね、もう優勝のチャンスは十二分にあるかなというのは思っています。まあなぜかというとね、4ゲーム差っていうことは、この時期にね、4ゲーム差ちょっと厳しいんじゃないかなっていう思うところもあるんですけども、まずね、巨人相手に非常にね、まあ非常と言ったらおかしいんですけども、まあ相性がいいと。で、残すはね、巨人戦ね、6回残っているんですよ。しかもね、その6回中5回ね、うちのね、大得意のね、ハマスタ、ホームでのハマスタの試合がね、5試合残っていますので、これはね、もう十分チャンスがあるんじゃないかなというのはね、まず思っています。まあ逆に返せば、まあ優勝をしようと思ったら、残りの巨人戦ね、6回あるんですけども、まあ全部で、ね、負けられないんですよね。6回勝てば、まあ単純に計算したら、まあ6ゲーム差縮まるので、まあ今4ゲームで、まあ単純に言ったらですよ、まあ逆転できるんですよね。まあ逆に言ったら本当にね、この6回全部落とせないということになってくるんですけども、まあ十分にね、僕は可能性はあるんじゃないかなというのは思っています。まあまずはね、明日から行われる、ハマスタでの巨人3連戦、もうこれは何としても絶対、対3つですよね。まあ、2つで、いいかなという考えは絶対ダメですよね。優勝をしようと思うんなら、もう絶対3つね、取らないといけないです。さらにね、今永選手をね、巨人戦にわざわざローテをずらしているので、なんとしてもね、この巨人戦ね、3つね、取らないといけないかなというのは思っています。まあ、1つ落としてもね、まだね、優勝できるチャンスっていうのはあるんですけども、まあ、望みがね、ちょっとかなり薄くなってしまいますので、まずはね、残りの巨人戦6つをね、確実に取ること。しかもね、巨人もね、DeNA と同様に、まあ、先発っていうのはかなり苦しくなってきていますので、ここもつけ込むチャンスかなというのは思っています。まあ、残りはね、東選手であったり、まあ、浜口選手であったり、まあ、伊藤光選手、まあ、宮崎選手やね、まあ、2軍でいる砂田選手、などがね、1軍に上がってきて、まあ、戦力がね、アップしていけば、確実にね、クライマックスでの、戦力ともなってくるかなというのは思いますので、確実にね、巨人にね、追い越せるチャンスっていうのがね、あるんじゃないかなというような感じでいます。まあ、こんな感じはね、かなり短くて、まあ、しょうもない動画になってしまったんですけども、まあ、皆さんのね、ちょっとね、意見をね、聞いたくて、動画の方を撮らせていただきました。絶対にね、私はね、もう優勝をしたいですし、まあ、なんといっても感動ですよね。もしね、優勝を今年できなくても、この優勝争いをね、したという経験は、来年にね、絶対ね、もうプラスになるかなというのは思いますので、でもね、やはりね、今年はね、何としてもね、優勝を目指して、残りの試合ね、戦って、ファンのね、私たちがね、応援の方を欠かさずしていきましょう。はい、ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価、コメントの方をよろしくお願いします。いつもこんな感じで撮っておりますので、また見てください。それでは、お疲れ様でした。さよなら、2本目も見てねー。歓喜の瞬間をその手で作るため、高鳴る胸に秘められた覚悟を示すとき、かっ飛ばせ光る。